おはようございます。ジャックポットです。久しぶりに大津田に来ました。大雨ですね。こういう看板が出てます。ルール守ってやりたいと思います。すごいですね。めちゃくちゃ雨降ってますよ。降水量でいうと1時間で9ミリぐらいですね。ちょっと雨小降りになるのを待ちながら張りたいと思います。今こんな感じですね。では今日も一日よろしくお願いします。バタフライドットの結び方忘れました。ちょっと待ってください。
おはようございます。ジャックポットです。5ヶ月ぶりのキャンプ、楽しみにやってきました。相変わらずの雨のソロキャンプです。実は6時半ぐらいにキャンプ場着きまして、めちゃくちゃ空いてたんですよね。今ちょっとマスクしてないですけども、マスクを持ってます。で、ソーシャルディスタンス、全然人がいないもんですから、ちょっとマスクをつけたり外したりしながらやりたいと思います。で、実はそれで6時半ぐらいに来たんですけども、大雨でですね、びしょ濡れになりまして、お隣さんにですね、レインコートいただいてしまいまして、ありがとうございます。役に立ちました。で、靴もびしょ濡れで慌ててですね、長靴買ってしまいました。今日はこれで過ごしたいと思います。ちゃんと用意しとけよ。まずは乾杯したいと思います。いやハンモック張ったんですけど、張ったにもかかわらず地べたスタイルっていう変わらねえじゃねえか。寝るときだけハンモックで寝たいと思います。やっぱちょっとハンモック好きなんですけど、ハンモックで焚き火をしたりとか、ハンモックでこう生活をするっていうのはちょっと難しそうですね。荷物が多すぎて。乾杯。ガチソロキャンプ楽しいですね。お腹も空いたんでお昼ご飯にしたいと思います。ゆるキャンのカレーラーメンを食いたいと思います。ありがとうございます。いただきます。うまいっすね。実は今回ですねいろいろですね忘れてきまして
トング忘れたんですよこれ慌てて近くのホームセンターで買いました。ないと焚き火楽しめませんのでこれ100均でですね、皮膚規模買いましためちゃめちゃ便利じゃないですか。今までですね、1000円とか出して買ってたのが100円で済むんですよありがたいですよね。最終形態です。こんな感じで楽しんでます。いただきます。うまこれはいける。ご飯ガリガリですねなかなかうまくいかないですねうまい。いやーでも久しぶりのソロキャンプめちゃくちゃ楽しいですね